うわ、めっちゃ豪華。やつ。じゃないからもう買ってる。あ、本でもこっちに来たらなんか。やっていい？もちろん。何この紐。水きれい。ちっちゃいのを詰めるの先に。すぐに。ああ、なるほどね。そしたらもうあれですよ。この高さまで。すごい。大丈夫だ。それちょっと高い。あ、そうか。高さが。
これで元取った。だいぶ取ったんじゃない？いや、そう。これとこれ同じ値段。そう。下がっていろマユリこの場を収められるのはこの法院教のしかいないよ。邪魔しろ。俺はお前をそのようにごま豆乳鍋。ね、日が暮れてきた。うわ。ちょっと凍ってる。よし。うわー。蓋しちゃえばなんとかなる。そいつを溶かして。蓋します。よし。これで。あったか。よいしょ。結構茶色くなってきた。いい感じ。トロトロ。で、バカリンのパソコンの音しか聞こえなくて。